協同組合運動の父という言い方をされております。まあ、日本の協同組合をまあ発展させてまあいったまあと推進役ですね。これがまあカートリコのまあ一面なんですが、一方では実は労働組合運動をまあ5年、まあ、約6年間ぐらい大正期行っていたんですけども、その頃にですね、まさにあの大正9年労働運動ですね、絶頂の時に発表した小説「視線を越えて」、こちらがですね、当時の改造社という会社から出たんですけども、なんですか、新進気鋭の作家さんがたくさんそこにあの寄稿されていたんですけども、この視線を越えてが出るとですね、まあ、途端に多くの人たちがですね、非常に何て言うんですかね、共感を持ってお読みになったみたいでしたので、その社長さんであった山本実彦という人は、当初雑誌の掲載小説だったものを急遽掲載をやめて、その秋9月ですかね、まあ、4回5回でしたかね、掲載した後にですね、あの全編を1冊の本にしようということで、大正9年の10月にですね、あの視線を越えてという表題で、まあ、これ当時のもの近いんですけども、あの本当の最初のものとはまたちょっと違うんですが、この本をあの、まあ、刊行されたんですね。そうするとですね、まあ、売れに売れ続けてですね、その結果約1年後にはあの100万部売れたっていうですね、当時の、山本実彦の部下だったんですね、横関愛蔵という販売部長がいたんですけど、その人のどうも手帳の中に書かれていたみたいなんですね、香川の視線が100万売れたってですね。ただこれについては諸説あるようでして、例えばあの以前東京都知事をしてらっしゃったあの猪瀬さんという方ですね、あの方実は香川のこの視線を越えてちょっとお調べになったことありまして、まあ大正期からの明治も含めてなんですが、作家の誕生っていう番組を NHK の教育で行っておりましたので、でその時の解説にですね、まあさすがにちょっと100万っていうのは大げさすぎないかということですね、あの一つの版で5000部印刷しただから100万吸ったんだっていう計算になるんでしょうけど、普通はそんなには刷れないので、ちょっとそれは誇張が含まれてるんじゃないかっていう説もあるんですが、ただあの別なあの資料によると、どうも本当に当時はもう何でしょう、フル稼働で印刷を続けて、京都の洛陽の紙市場の値を釣り上げてしまったって言われるほどですね、紙の需要がまあ高まった、それは視線を越えてのおかげだったっていうのは各地に残ってるみたいですので、どうも本当にあの見てみると280何版まで来てるんですね。まあ、一つの小説が200版超えるとも信じられないんですが、まあ、当時それぐらい、まあ、社会現象とも言えるようなですね、大変なまあ人気を博したという、そういった作品でございました。中身としましては、まあ、前半部分は香川というかまだ若い頃ですね、病気療養をするために愛知県の蒲郡市の方ですね、転地療養をしていた。でその時さしてやることもないからということで、まあ、自分のそのそれまでのですね、いろんな考えを綴った、まあ、一つの自伝小説的なものを書き始めまして、でそれを最後ですね、あのまとめてですね、一冊の本にしたんですが、前半部分は若き日の香川のですね、いろんな頭の中のいろんな思想とか出てくるんですが、後半部分はこの出された頃、実は神戸のスラムに住んでおりましたので、スラムでのドタバタ劇というかですね、まあ、大変な人情劇なんですけども、こういったものが後半始まります。ですからおそらく、まあ、前半の方もある意味非常に面白いんではあるんですが、やはり後半部分、香川がそのですね、スラムに住む貧しい人たちと共に寄り添いながら暮らしていくというところに、何か当時の人たちの心情が非常に共感をですね、感じたのではないかと言われております。ですから、まあ、いわゆる自伝小説で、これが、最初1巻を出してですね、その後次々と中巻下巻と出してですね、この全部で400万部ぐらい売れているという言われておりますね。まあ、ですので当然このカードの元には大変な、まあ、印税が収入として入るのですけども、これらもまた彼はですね、あの社会に還元していくっていうんでしょうかね、もともと信仰的には神様からもらったものだから神様にお返しするというですね、と同時にやはりその資本をですね、ある特定の人だけが蓄積して持ってるというのは良くない、資本の社会化っていうのをこれ早くから彼言ってたみたいですね。そういったものは社会化することによって、で例えば
協同組合の設立の資金にするだとか、財団法人を作るとかですね。でそうするとそういったところで人々が社会にですね働きかけて、より多くの人たちにいろんな良いものが行き渡るということで、彼は惜しみなくこのお金をですねそういったところにどんどん、投資していったというんでしょうかね。ですからお子さんたちには残念ながら財産を残さなかったというね、10億円以上、それもっと何十億稼いだかもしれないんですけどですね、そんなことはよく言われております。ちなみにその視線を越えては後に、ビフォー・ザ・ドーンというですね小説としてアメリカですね主にこれ販売されました、夜明け前というですね、ちょっと本来のタイトル少し印象が違うんですけども、ただこれがやはり好評を博して、で、スラムの聖者っていう名前でですね、ガンジー・シュバイツァー・カガワ、当時の3人のですね、聖人というようなものとしてもてはやされるようになりますね。で実際、この視線を越えたの他にもたくさん他にも小説書いてるんですが、これらのうちの5点ほどがですね取り上げられて、1947年と48年2回ノーベル文学賞の候補に挙げられました。これはスウェーデンのロイヤルアカデミーの正規の会員から実は推薦を受けましてですね、で1947年にはきちんと審査されてですね、さらに調査も行われたんですが、残念ながらやはりそのノーベル文学賞を受けるほどの作品ではない。しかし彼のこの社会への関わりですね、社会運動などについては大変価値のある働きであるということを評価みたいってみたいですね。当時はアンドレ・ジードという人が受賞なさり、そしてさらに翌年は T.S. エリオットという方が捉えたというのを聞いてますので、大変な世界的文豪と一緒に審査の対象にされていたということだそうでございます。そういう意味では、世界的にもですね当時は知られていたんですね。他にもたくさんいろんなですね、 こちらは自伝小説なんですが、その他のものはですね題材はいろいろと自分の関わっている社会関係が多いんですけども、身近な人たちをモデルに用いながらですね、で社会を啓発していくような形でですね刊行していく。ただ一方では内容としてはかなり似たような構造のものが多いものですので、普通でしたら飽きてしまうんですが、やっぱり そこを飽きさせないような工夫があったみたいですね。でこれらをやっぱり出すことによってまた印税が入ってきて、でそれがまた次の社会のですね何かしらの活動に使っていく。もう書いていかなければもう事業を維持することはできなくなってきた、そういう意味でもう次々と大量生産してきたっていう背景があったみたいでございますね。蜜の流れる里、こちらは家の光協会が出していた、雑誌家の光ですね、こちらの連載小説として、出したものだったんですが、これが大変好評を博しまして、それまでの売上部数が2倍になったとかですね、そういうふうに言われております。それによって家の光さんもですね、潤沢にですね、潤ってくる面もあったんですが、何より香川さんと、その農業関係者ですね、それまでは貧困問題との関係が強かったところが、今度はこういった農業関係者の方とのですね関係性っていうのが非常に深くなってくるんですよね。当時もうスラム、神戸のスラムにおいてすでに生活協同組合の前身である購買組合、それから消費組合って名前にもなるんですが、こちらが実はスラム、住んでいたスラムの人たちを集めて行っていたんですね。ただその同じ頃、大正10年にコープ神戸というのの前身のですね、神戸購買組合というので、1年に日本農民組合というのを設立いたします。これはやはり香川さんが、大正10年までは労働運動を非常に活発にやってたんですが、その都市労働者たち、あるいは都市のスラムに住む人たちの、そういった方たちをどこからやってくるのか、その供給源が実は貧しい農村にあったという、ちょっとその農村自体をやはり改良していかなければ、同じようなこういった社会の構造がですね続くということで、香川彦は大正11年に先ほどの日本農民組合というのを設立して、農村における、いわゆる地主さんの制度と小作農の方たちの間の、確執というんでしょうかね、ここを、間に入って話し合いによって小作料の減免だとか、そういったことを進めていくというですね、あとまたやはり何といっても小作農の人たちがやっぱり寄り添ってみんなで助け合いをしていくというですね、こういった仕組み作りなどを母さんはどうも奨励していったみたいですね。ですから労働運動、そして協同組合運動と、協同組合の中でも、生活協同組合、そして農業協同組合のその前身ですね、これらも幅広く母さん一つのものとして見てるというんでしょうかね。
香川さんの主張では協同組合は一つという考え方です。それぞれ農協さんだとか生協さんだとか労協さんだとかですね、いろいろ分かれてはいるけども、ただ実際はもうこれは全部が一つのものである、一つの体を成しているようなんですね。こういった考え方を香川さん持ってたみたいですね。ちょうどこの後でしょうかね、立体農業というのかという子が、まあ、提唱し始めるんですけども、まあ、循環型農法に近いというんでしょうかね、あの傾斜地が日本はほとんどなので、その傾斜地を、まあ、から生産できるようなものを考える、まあ、そこでクルミやペカンを植えたりですね、あるいは牛だとか豚などを放牧して、そして鶏も一緒に飼っていくなどですね、こういった新しい農法というのを彼は推奨してたみたいですね。まあ、特に酪農関係者で言いますと、あの有名な宇都宮仙太郎というですね、日本の酪農知事と言われる人、それからその、まあ、お仲間の黒沢鳥蔵ですね、それから佐藤善七という、この3人は実はみんな共通しているのは実はキリスト教徒だったんですね。ですから加賀ということもいろいろとつながりあってですね、あの特に酪農、まあ、学院大学というのは北海道にあるんですけども、そこの校歌の作詞を実は加賀と彦はやってるというですね、今でも毎年なんか演奏会やってるそうなんですが、ですからそういった北海道の酪農を定着させた方たちが後に雪印乳業を設立していくというですね、あの特にあの、牛乳だけではなくてバター作りをしていったって聞いてますね。これらの大正大震災の時の無税で入ってきた練乳ですか、これのおかげであの北海道の、まあ、なんですかね、その牛乳がもう打撃を受けて、もうそのダメージでもう立ち行かなくなるんではないか、そんな中から新しく心機一転してそのバター作りを始めていくというですね、まあ、こういった次々と、まあ、新しい多角経営に進んでいくようなんですね。加賀さんと非常にここがリンクしているところですね。あの一つだけの何か作物ですか、あの国商というんでしょうかね、まあ、そういったあのものは北海道では適さないですから、乳業を発展させたいというですね、加賀さんもですから酪農推奨したり、ですね、果樹栽培などを広めようというですね、米だけやってたら倒れた時の打撃が大きいということですね、そういった提唱したという方でございますね。松田教会でエレミア愛会に学ぶという説教をした後にですね、渋谷憲兵隊の取り調べを受けたんですが、この嫌疑がですね、反戦運動のですね、まあ、疑いですね。そしてその背景にあった証拠が香川カレンダーという英語で刊行されていた、まあ、キリスト教徒のお祈りの本だったんですね。その本の中に実は同時代にしてすでにあの南京での その虐殺事件のこと、これ実は香川豊彦は親しくしていたアメリカ人宣教師たちから実は聞かされていたんですね。ちょうど南京にいた人たちも目撃してますし、あのフィルムを収めていた、どうもそのフィルム、まあ、無声映画でしょうけど、そのフィルムを香川豊彦は、まあ、あの見せてもらった、あるいは生々しい話を聞かせていただいた、その中から、まあ、彼は涙して原稿を書いたということを言われてるんですけども、でこのですね、内容としてはやはり中国の方たちに謝罪をしているというですね、中国の皆さんあのごめんなさいというですね、まあ、謝罪をしている、まあ、このことが、まあ、憲兵隊の怒りに触れてですね、まあ、加賀というか逮捕されてしまった。だからこれが、まあ、昭和15年、いよいよ、まあ、あの日米開戦に近づいている時期なんですけども、でこの時にですね、18日間、まあ、最後の3日間だけなんですが、高知署にいる時にですね、実は外務省から連絡が入りました。実は外務省の官僚たちはいよいよ日米の関係が非常に気まずいので、香川豊彦をアメリカに送り込んでルーズベルトと直談判させて日米開戦を避ける、そしてさらに日中戦争をですね、あの解決する道を図ろうということをですね提案して、で松岡洋介という外務大臣は、まあ、香川さんならいいんじゃないかと言ってですね、実は松岡洋介と香川豊彦はあの満州で結構知り合ってですね、親しかったみたいなんですね。でその一つには、ま、松岡も実は、まあ、あのキリスト教の洗礼を受けてたってこともありましてですね、意外な関係性があったんですけども、でそういう中からですね、外務省の役人が香川先生いますかってここに住んでいたんで電話かけてきたんですね。ところがあの奥さんの春さんが出てですね、あのいません、どちらにいますか、高知署にいますって言ってですね、でびっくりした外務官僚がすぐに松岡大臣にあの掛け合ってですね、そしてすぐに法務大臣に連絡をして、香川さんをすぐ出してくれってですね、
で倉川さんが不思議そうな顔して、なんで自分解放されたんだろうって、釈放されたんだろうって、ここに帰ってきたら松岡大臣から電話がかかってきてですね、あ、もしもし、あの倉川さんですか、あの僕が掛け合ってあなたをね出して差し上げたけど、うちの外務省の役人がなんかあなたに用事があるそうだから、またね、こうやって連絡があるよっていうふうに言われたらしいんですね。すると外務官僚だけじゃなくて、実は当時の総理大臣だった近衛文麿、まあ、文麿と一般的に言われてますけど、近衛文麿から実は連絡があって、で近衛総理大臣はすぐ近くの杉並区にお住まいでして、今公園になってるところなんですけども、でそこの近衛邸に実は招かれて、カート彦はですね、あの密談をしに行ったんですね。でそこには当時の産業組合会頭でいらっしゃった有馬頼康という人ですね、有馬のお殿様の末裔の方だと思うんですけども、有馬頼康という人が産業組合のまあトップをしていたみたいですね、酸素の。その有馬、近衛、香川の3社でなんかあの人々の話をしてですね、であのこんな状況だから香川さん、あなたはアメリカに行ってくれってですね、で唐突に多分お感じになってしまうと思うんですが、なんで香川さんはアメリカのルーズベルトなんですか。実は、昭和10年ですね、あるいは11年にかけて、なんと香川豊彦はアメリカ政府から招聘を受けて、全米にですねニューデリー政策の一環として協同組合をあの広めてほしいって依頼を受けるんですね。これはちょっと意外にあまり知られてないんですが、ダム工事のああいった公共政策だけではなくて、あの実は一方では市民たちの経済の底上げとして、市民みんなが自らあの一緒になんですか、助け合いを進めていく、そのために地域の協同組合をですね推進してほしいということで、全米200カ所以上にわたる講演会を開いたんですね。でその時に依頼状を受けたのはワレス、長官という人ですね、副大統領クラスの人から手紙を受けて、でアメリカに渡って、それはルーズベルトから招きだったんですね。でそのままですね、その時にニューハンプシャー政教だとかですね、バークレー政教などとですね、まあ、その後も活躍する大きな政教のもとが次々と、まあ、あの起きていったというですね、そのあれがきっかけが実は香川さんの講演会だった。まあ、それがある意味一つの成功を収めてですね、これは昭和10年なんですけど、そのことの背景を外務省の人たちも知ってましたので、あのおそらくアメリカにおける、まあ、有名な日本人の一人である、しかもあの政府が認めている人間、そういうこともあったので、実は近衛と外務省は香川さんにその依頼をしてですね、そしてアメリカが当たってくれる。で実際この時にですね、アメリカのキリスト教徒たちと日本のキリスト教徒ですね、この人たちの話し合いがありました。これはいよいよ、まあ、石油資源だとかいろいろ止められていることもあって、まあ、日本側がですね、特に軍隊がピリピリしているということもあったみたいですね。でそういう中で、いよいよ日米が開戦かという、まあ、このまさにその年のですね、あの4月なんですが、平和使節団と名乗って、安倍吉宗さんという青山学院の院長だとか、恵泉女学園の創設者である河合道さんとかですね、それから小崎道夫さんというですね、あの霊南坂教会の牧師さん、それから、岩佐八郎さんっていったかな、あの ICU、ね、創設の頃の学長さん、こういった、まあ、主に教育関係者が多いんですけど、このキリスト教徒たちがアメリカに渡って、アメリカのキリスト教徒たちと一緒にあの平和をね、あの貫きたい、アメリカの多くの人たちも戦争はしたくないっていうことをおっしゃってたので、この平和施設さんっていうのの中の一員として香川豊彦は、まあ、一緒に渡っていったわけですね。リバーサイドインという名前のロサンゼルスにあるホテルだったんですけど、この3日間の行程を終えた後、香川一人が実はルーズベルトに会いに行こうとしたんですね。で実はこれね、掛け軸なんですね。香川豊彦はお土産として持ってったものです。あのですから写真を見て肖像画を描いてですね、この人が描いたんですけども、でこれを持ってって、まあ、手土産って言うんですかね。で実際渡った時には野村吉三郎全権大使ですかね、こういった人とも香川豊彦は事前に会ってますね。でさらにですね、この直接まだ会談をする前だったんですけども、中国代表のミャオ博士というですね、ちょっと私あんま背景まだ詳しく調べてないんですけども、この人と一緒に実は香川豊彦はですね、懇談というかですね、お話をする機会があったみたいですね。でこのお話は実は現在なんとアメリカの国務省のアーカイブにちゃんと公開されてるんですね。まだあまり深くね、その調査あの進んではいないみたいなんですけど、ミャオ博士と香川豊彦は実はそれぞれの国のなんですか、民間なんですけども、あのそれぞれの立場を表明して話し合いをしたらしいんですね。でその時は先方側からはあのあれですね、あのやっぱり蒋介石を認めてほしい、でも日本側は汪兆銘を認めたんですかね、なんかそこ難しくなったみたいですが、それから日本側としては満州国を認めてほしいですね、でも中国側はやっぱりそれも立場が難しいというですね、まあ、その時の実はメモ書きを
スタンレー・ジョーンズさんというホワイトハウス付けのチャプレンだと思うんですが、ルーズベルトと近かった人物ですね。この人とカーターとか非常に親しかったんですね。日本によく来てた人ですので。で、この人が実はそれを克明にメモを取っていて、そのメモをオハイオ州選出の議員さんが、これは重要な内容だからということで、ルーズベルトにこれ読んでくれと送ってたんですね。それが今でも国務省の中に残っていてですね、非常に貴重な資料の一つで出てます。ただそこで一般の方が多分読んでも誰のことか香川、ドクター香川って出てきちゃうんですね。当時はドクター香川って通称だったらしいですね。トエフコ香川でしたら、あ、これは香川とかって分かるんですが、ドクター香川って言うと誰のことだろうと思ってしまうんですかね。まあそういうこともありまして、まあ、香川とは実はそこで日米開戦をなんとか避けたかった。で、特に、まあ、中国に行っている日本の陸軍なんかを撤退させたかったらしいですね。で、それをルーズベルトに介入してもらって、まあ、手打ちにするっていうんですかね。で、引き上げさせたい。これは近衛の実は目論見だったみたいですね。この前には日米両会談っていうアメリカが神父さんが来たりですね。で、日本では、ね、代表の人が2人お話してると思うんですけども、で、その流れの一つとして香川が送られたみたいですね。何回かこういったことをこの絵はやってたみたいですね。まあ、残念ながらこの時フランス領インドシナ、仏印と当時言われてですね。ですから第二次仏印侵攻っていうのは、まあ、軍隊が進めてしまったベトナム地方ですね。で、これは中国側の補給路を断つという目的で、こちらに進めたそうなんですけども、これを聞いたルーズベルトたちは、いや、これはもうこの状況では香川さんにお話してももう無理じゃないかということで、残念ながら香川ルーズベルト会談は残念ながら実現しなかったみたいですね。まあ、そのことを嘆いて香川はですね、これは粋に書いたものだったなと思うんですが、悲しみを忘れて渡る太平洋、平和のつなぎ胸に潜めてという歌を読んでですね、まあ、自分が粋気にも悲しみを持ってですね、もうこのまま戦争上に入っちゃうんだ、まあ、日中戦争のことも憂いていたんですけども、太平洋戦争になってしまうんではないかということを非常に恐れていた。で、さらにこのルーズベルトの会談がうまくできなかったということで、また同じ歌を帰り上げにも書いてですね、嘆いて帰ってきたってなりました。まあ、8月に帰国したんですが、その年暮れですね、12月の1日から7日まで隣の松沢教会というところで徹夜の祈祷会を開きました。これは実はアメリカの先ほどのスタンレー・ジョーンズさんからファックスが届いたみたいですね。内容がもうダメだ、ここ1週間が危ないっていうですね、アメリカ側から言われたらしいんですね。そしてもう祈るしかないから、アメリカの教会でも祈るから日本の教会でも祈ってくれですね、祈った、もう徹夜の祈祷会したそうです。もう日本軍が、まあ、攻め込まないようにってですね。ところが最後の7日目のですね、祈祷会が終わった後、大変だ、日本軍が真珠湾に攻めたぞというですね、号外が入ったと言われてますね。まあ、ですね、この一連の流れ、あまり表には出てこない歴史なんですけども、まあ、香川豊彦は民間人として最後の望みを託されてですね、渡米して、そして平和工作をしようとしたんですね。ただ残念ながらこれはちょっとうまくタイミング的にですね、できなかったというですね、まあ、そこでもし会談していたら多少歴史が変わったかもしれないということは、まあ、歴史でこういったものは禁物と言われてますけども、もし何々ならばというですね、しかし可能性の一つとしては実はあったかもしれないというですね。ただその後ですね、まあ、ご存じよりも日本に原子爆弾を落とされてしまったというですね、悲しい現実があるんですが、これを受けて実はアメリカにナチスドイツより先に原子爆弾を開発しないと大変なことになるっていう、そんなような旨の助言をされたのが実はアインシュタイン博士だったそうですね。アインシュタイン博士は実は大正11年、なんと先ほどの視線を超えてが大変売れたということもあって、改造車が社会還元したいとして、大正10年にバートランド・ラッセルですね、イギリスのその、ラッセルを呼んで講演会を開いた。で、その翌年もう一人呼びたいけど、ラッセル先生誰を呼んだらいいですかと聞いたら、アインシュタインと一言返ってきたそうですね。で、それをもって翌年大正11年の暮れにですね、アインシュタインがですね、実は日本にやってくるというですね、実現したんですね。ですからアインシュタイン博士は実は日本で大正11年から翌年かけてですよね、10年か11年ですかね、帝国大学でですね、講演会を開いております。ですから日本の印象があって、しかも、神戸の街をですね、香川豊彦が案内していた。
特に須磨海岸で、アインシュタインとカガート彦は一緒に親しくお話をしたそうですね。カガート彦実際残しております。アインシュタイン博士は英語が分からず、自分はドイツ語が分からないということで、間にアインシュタインの奥さんとですね、あともう一人一緒に同行した方たちの会していろいろお話をしたというのを伺っております。ベルグソンの話などをしたっていうんですね、いろいろ書いてあるんですけども、まあ、そういった間柄もありましたので、アインシュタイン博士は、まあ、プリンストン大学にいらっしゃったんでしょうかね。ちょうどプリンストンに留学していた湯川秀樹さんですね、あの後にノーベル物理学賞ですね、お取りになった湯川秀樹さんに、日本に帰ったらあの世界をもう世界国家、世界連邦国家にして、そして二度と戦争を起こさない、つまり原爆を落とさない社会を作らなきゃいけないっていうんですね。兵器の確実なコントロールのためにということで、世界国家、世界連邦運動ということが、まあ、進んでいきます。これはあのおそらく国連側のですね、思惑というのはいろいろあったみたいで、戦勝国たちが作るというですね。それと一方ではヨーロッパなどの人たちは世界を連邦体制にしたいっていうですね、そういった思惑があったそうでございます。ですので今でも世界連邦運動というのは国連の中のですね、認定された NGO の一つになってはいるんですけども、その世界連邦が、まあ、戦後急速に世界中に広まっていった。で中でもあの日本ではですね、実は初代の副会長カート彦が務める、これ実は国会議員なんですね、東国成人ですね、それから片山哲ですね、松岡駒吉、あの祝い会の会長、2代目会長ですかね、鈴木文治の次にですね、で他にも赤松さんにこと最初の女性議員だとか、杉山元次郎、衆議院副議長が戦後務めてますね、それから笹森純三というですね、加賀と同じ牧師なんですけど、まあ、国会議員ですね、こちらも牧師ですね、これそれから、下中康三郎という平凡社の社長さんですかね、まあ、こういった面々の人たちと一緒に世界連邦の国会委員会というのを作っていくんですね。で国会議員が世界連邦を推進するってですね。でこれ現在平成17年衆議院、平成28年参議院、それぞれで実は日本は世界連邦を探求するというですね、議決を取っております。意外なんですけどですね、日本は世界連邦を実は広めようとしているんですね。その国の中に国会議員の、まあ、議員連盟ですね、日本国会委員会、来5月にまた総会あるんですが、あの超党派です。あの自民党の人が今会長ですけども、あの他にもですね、立憲民主とか国民民主とかですね、しかも党首クラスの人が来てますね。私もよく事務局でお手伝い行くんですけども、その時には、まあ、あのまあ福島みずほさんだとかですね、それからあとあれですね、国民民主党のですね、玉木さんとかですね、他にも以前はまだ党首でなかった馬場さん幹事長の時にも必ず出席してました。今かもう党首になってますけど、ですからそういった方たちが実はあの超党派で平和のためには世界を一つの世界連邦国家にしようという動きが実はあるんですね。その日本での、まあ、スタートあの言い出しの一人が実はこのカガト彦だったっていうんですね。カガト彦は実は吉田茂と二人で初代の顧問しています、日本国会委員会の顧問ですね。ですからこの、まあ、戦後の、ね、戦争の痛手をなんとか復興と同時に二度とこの悲劇がないようにということを進めていく、これが加賀の、まあ、戦後の働きの一つでございますね。ところがあるんですね。あのですからその切り取った後なんかトレースして大きくしてですね、それをどうもそのまま使ってるみたいですね。ですから香川がその何ですかね、建築の中であのゴシックリバイバルという土地が起きたっていうんですね。でこれが、いわゆる自然に帰れってメッセージですかね。でそういったところからあの自然のモチーフというものをこの教会堂の中に取り入れていったっていうんですね。ですから確かに表面なんか唐草模様みたいなものが入ってたりしてですね、ですからやっぱりその自然というモチーフ、まあ、自然は第二の聖書なんて言い方もしてますけども、やっぱりこういった信仰とその自然というものは自然な結びつきをして、まあ、このフレーベル館というのは児童博物館で、まあ、自分が出かけていったところでいっぱいいろんなものを収集して帰ってきてですね、そこに展示していたみたいですね。標本だとかですね、結晶の模型だとかですね、ね、でそういうものを見せて手に触れることによってその人の経験っていうんだろうね、そういった驚きをやっぱり引き出したかったっていうんでしょうかね。まあ、思想的影響は多分このフレーベルっていう人だとかペスタロッチっていう人ですかね、教育の学の先駆者の人たちからかなり影響を受けたみたいですね。訪ねてるみたいですね、そっちの家のところですね。
まあ、世界旅行ね、当時では珍しいと思いますね。船で世界旅行を繰り返してましたし、あのスイスジュネーブに寄るときにはよくニトビ謎のところを訪ねてたって言ってますね。ニトビ謎と非常に親しかったみたいですね。国連事務次長ですかね、連盟。右側があれ青空と、それから松ぼっくりなんですね、緑色は。松の実っていうのは周りに黒いものですね。ですから松田幼稚園はこういったなんか自然をまあすごく大事にしているっていうのが実はあそこからも見て